カデット男子型田中豊ですと、まあ、世界初めて出てめっちゃ緊張してたんですけど、まあ、自分が思った通りの型を、まあ、できて、まあ、よかったと思います。と、まあ、ラスト決勝で3人で割れた時にはとてもびっくりしていて、ちょっと焦りました。はい、それぐらい中野先生とか古川とか、はい、いろんな人たちに教えてもらって、やはり自分も上手くなっていったので、とても誇りに思っています。監督方と先生方、はい、ありがとうございます。